誕生。シリーズ最強の性能、マグネットヘアプロドライヤーゼロ。大風量かつ超軽量。進化したテラヘルツテクノロジーでさらに美髪に。5段階の温度、3段階の風量調節でどんな髪も狙い通りに。全ては美を追求するスタイリストのために。マグネットヘアプロドライヤーゼロ。引きつけるヘアサイエンスでヘアドライにイノベーションを。ドライヤーはここまで進化した。